歌舞伎俳優の市川團十郎白猿さんが2022年8月自身の SNS を更新、食べても痩せていく原因を推測した。この日團十郎さんは結構食べてますが痩せましたと切り出し、堪能した料理を複数枚の写真で公開。理由はおそらくというか、なんかわかりましたと述べ、食べても太らないの見つけてしまったと報告した。一方でこれ言ってよいのかわからないと悩ましい様子でコメント。とりあえず善でつぶやくか悩んでますと綴り、ブログを締めくく